私はそのイギリスの大学に在学中でそのこれからどうやって自分は生きがいを作っていこうかと悩んでました。でその悩んでいる理由が最初ケニアで小学校支援をやっていたんですけれども、小学校での教育を子どもたちにあげても、その後子どもたちの就職先がなくて、で実際に大きなことが援助ではできないんだなって、またその日本でワークショップを行ってお金を得てるんですけれども、それも持続的ではなくて続いていかない、またそれでやる気を落としてしまって、その団体の中のメンバーが仕事の方を優先にしてしまって、その学生の時は頑張っていたのに就職を機に辞めてしまうっていうことも起きていて、自分はどうこれから50年60年、何年か分かんないんですけど生きていこうと思いました。でそういった時にそのハーバード社会企業大会プログラムを見つけ参加することにしました。でそのハーバード社会企業大会のプログラムを通して、その私の中で漠然としていたのが明確になったっていうのが、その得たことなのかなとは思っています。でその漠然としていた思いっていうのが、途上国の地方だったりスラムなどの都会の中心ではない人たちのその生きる術、またその産業を活性化していきたいと思っていました。でハーバード社会企業大会の参加的にはまず起業家からは例えば何ですかね、例えばドイツから参加した方がいて、でイデオでしたっけ、読み方が忘れてしまったんですけどのワークショップで一緒に金融教育について話し合ったんですね。でその時にその人はまだそのビジネスを始めたばっかりでアイディアはある、でもその行動を起こしたい、そこがでもつながりがなくて、ずっと行動とビジョンを繰り返している、そういった言葉は私にはすごい励みになりました。そのビジョンは描いているけど行動を自分は起こしていないんだなと実感することがありました。でまたルートキャピタルで南米地域だったりアフリカで小規模農家を応援している団体があるんですけど、スタバとコラボをしたりして、でいろんな人を巻き込んでいく力というのを学びました。でただハーバード社会企業大会のプログラムだけではなく、先ほど田辺さんもおっしゃったように飲み会だったり勉強会では非常に学びが多かったですね。で同等なぐらい大会と学びが多くて、例えば先ほどここの下ら辺にあった寒川君、サムって呼んでるんですけど、高校生で参加して、でそういう方からも教授とか呼んでるおじさんもいて、で私自身開発学は勉強してきたんですけど、ビジネスだったりまたいろいろ知らないことがあって、そういった方々から勉強だったり大会中ここわかんないんだけどっていうところを消化することができて勉強になりました。本当にバラエティ豊かな方々たちが、個性豊かな人たちが参加しているっていうのもここの魅力なのかなと思います。で就職先に関してなんですけれども、途上国の産業を活性化していきたい、そうしたら人材、働く人の意識だったりそういうのが改善が必要なのかなって、また企業とかともコラボしてできるので、自分が社会企業だったり何か行動を起こす時の勉強になると思い、そこの就職先に決めました。ただその中で私だけがそれを見つけたわけの力で見つけたわけではなく、田辺さんがテニス専用の壁打ちになって相談したり、私ファミレスで号泣したりとかしてました、田辺さんの前で。それぐらい親身になってくれたりしました。でまた私はクラウドファンディングというものを活用させていただいて、イギリスでバイトしたお金とまたクラウドファンディングのお金で渡米することができて、ただクラウドファンディングはお金だけではなくて得たものはつながりというものも大きかったですね。例えば9月にフィリピンでの起業に関するプロジェクトのプレゼンテーションをした時に、そこを支援してくださったHIS の方々だったり、実際にソーシャルインパクトボンドなどで活躍されている方々がコンサルティングをしてくれて、あの時支援したことよね、変わったよねとかアドバイスをもらったり、今も進路相談をしたりしています。
なので今皆さん学生でこれからどうやって生きていこう、またちょっとお金の問題とかもあるんですけれども、もうそれは悩みは多分人生の中でちっぽけなものだったりするかもしれないんで、ぜひその不安があれば田辺さんに聞いたりして解消して、ぜひ参加してもらいたいと思います。以上です。ありがとうございます。質疑応答で、今までのお話の中の、質問でもいいですし、あれ出てないところでも全然質問ありましたら、そのボケボケの質問でも全然関係ですので、はい。あ、どうぞどうぞ。全然このスタディプログラムは関係ないんですけど、ハーバードでこういった NPO とか社会的企業みたいなそういったフォーカスを当てられる一方で、そういった日本ではそういったこの前ちらっと聞いたんです。単純な比較なんですけど NPO の数がやっぱりアメリカとやっぱり日本で全然違くて、日本ではそういった NPO とかそういう社会的企業というのはまだまだ地位が低いんだなっていうすごく感じはちょっと受けるんですけど、アメリカではどういったそういったこういった NPO とか社会的企業の人はどういったポジションでどういった地位というかそういうのにあるんでしょうか。なるほど。まずですね、日本よりも確かにその存在感がすごくある位置づけにはなってますね。で、例えば先ほどダボス会議の話もあったんですけど、ダボス会議もですね、実は社会起業家たちを招くっていうセッションをちゃんと開催枠を持ってるんですね。で、世界のリーダーたちとですね、社会起業家たちが話すと。で、なんでそういうものを用意してるかっていうとですね、実は社会課題の現場でそのイノベーションを起こそうとしている人たちの話っていうのは、ダボス会議に参加する世界の例えば政治家や経済界のリーダーたちも学ぶことがいっぱいあるんだっていう、そういう理解なんですね。アメリカのメディアでもですね、例えばジョン・ウッドが出てきたりですとか、いろいろそういった普通にですねティッシュアメリカの様子が出てきたりですとか、例えばですねこういう例があります。これ非公開のイベントだったんですけれども、あるですねサンフランシスコのですねホテル、本当高級なホテルでですね、ティッシュアメリカの首脳たちがですね集まって、ファンドレイジングパーティー、資金調達パーティーをやるんですね。でそこに本当に富裕層の方々が集まっていて、それでいろいろお話を聞いて、分かった賛同するっつって、でも本当に巨額のお金がそこで動くと。これ日本では非常に考えにくいっていうか、まずありえないような風景かと思うんですけど、そういう形でですね非常に定着してるってなるとおっしゃると、素材感も非常に重いものがあると思いますね。もちろんそのためにはこういったハーバード社会企業大会などがですね大きな役割を果たしてきているというのも大きいと思います。で、あとすみません、先ほどですねクラウドファンディングの話が、藤田さんから話があったものについてもちょっと紹介をします。旅費の一部をですね助成をさせていただいています。レディフォーというサイトがですねこのオンライン募金のですねサイトとしてこういったソーシャル系で一番実績があるんですけれども、でこちらの方にですね我々来年のですね12日からですね募集開始することで決定いたしました。で例年過去2回、今まで年1回で過去2回やらせていただいて、で毎回ですね50万円で募集をしてきているんですけれども、その場合はですね1人当たりですね7万円をですねかける3人ということでやってきたんですが、今回それを増やしまして増額させていただきました。1人10万円をですね3人に助成させていただきます。であと学割もプラス1万円ここから助成金のですね財源にしていますので、まず学生さんからの方はですねこれに採択されれば11万円が助成されることになります。で実際ですねこちらのですね藤田さんもですねここでご紹介が実はあったということでありまして、当時ですねイギリスの大学にですね留学中からですねやはり先ほど話し合った通りちょっとなかなか現地のアルバイト代だけでは心待たないというのは当然あったと思いますし、でこちらにも申請してくださいまして、でこういう形でですね皆さんに募集をさせていただくと。あと前回ですね沖縄からもですねご参加をいただきまして、で高知さんなんですけれども、で彼もですねなかなか失業率が全国最下位ということで、なかなかちょっと経済的な課題があってということでなりました。
ただですね、この年はですね、実は3人募集の予定が、結局その、いろいろその書類選考してみたら、これの要するに呼びかけにふさわしいと思われる方、結局2人、藤田さんと高知さんの2人だったんですね。なので、総額をですね、要するに2人に割る2をしまして、なので1人当たり11万円の助成をさせていただいたというのが前回の様子でありました。で、次回についてもですね、なんでちょっともしかしたらこういうケースも出ないとも限らないかもしれないんですが、ともあれこういう形でですね、その募集をですね、予定しています。で、このハーバード社会企業大会のですね、実際このスタディプログラムがですね、こちらの方で募集がされているものにはなるんですけれども、でただ、この今のですね、クラウドファンディングの助成をですね、うまく活用いただければ、それほど要するに経済的な理由でちょっとこれ行くのやめとこうということはですね、極力ない形になっていくんじゃないかなと思っています。で今回ですね、その成田発着とですね、あと現地の、集合改ざんというですね、2つのパターンで設定をさせていただきました。従来ですと、この成田発着だけでオンリーで基本やってたんですけれども、ただそうするとですね、今回現地のホテル代が上がり、バス代が上がり、飛行機代が上がったんですね。もう三重苦状態で、すごく借り詰めて、私が夜行バスでこうやって来るぐらい借り詰めてもですね、今まで社会人で早割りで30万切るっていうのを死守しようとしてやってきたんですけど、それすらもちょっと今回上回ることになってしまったんで、これはちょっとどうかということでですね、我々考えまして、それで各自で例えばそのマイレージ持ってますっていう人も中にいたりしますし、例えばその大韓航空ですとか、いろいろそのフライトは別にいろいろ自由に探せばいい話ですから、組み合わせるとなんとかなるっていう人はですね、ぜひこっちの方でっていうようなご案内なんですね。で例えばですけど、早割りでですね、仮に16万5400円ということ、学生ですとマイナス1万円で15万5400円。でただこれでですね、そのクラウドファンディングの方で申請がもし通れば10万円ぐらいが助成されてきますので、そうすると5万円ぐらいで参加が7日間できるということで、そうすると正直非常に経済的なところはかなり緩和されるんじゃないかなという課題がですね、そういうようなものでですね、今回ご案内させてもらっております。でそういう点でですね、通常のサービスツアーですと、そもそもクラウドファンディングで助成なんていうことも全くないんですけど、やっぱりこのスタディプログラムというのはですね、本当に多くの人たちが、一人でも多くの人たちがこういった新しいフィールドをですね、現場体験をいただいて、それでフレッシュなより考えを持って日本に帰ってきていただいて、新しい本当に人生のヒントをですね、人生を変えるきっかけにっていうのをこのスタディプログラムを本当にさせてもらってますので、その専門知識ない方もですね、例年本当大歓迎でやってるということもありますし、本当高校3年生すら全然参加して、その後すごく分かりましたって言ってですね、でそれで学生団体立ち上げちゃったりとかですね、別にこういうことをどんどんやる必要もなくて、そのままじっくりとですね、また考えていくというスタイルも全然あるんですし、そういう形でより人生がしなやかになるためのですね、選択肢の材料をですね、このスタディプログラムでですね、提供できたらいいなと思ってやらせてもらっております。もし他にご質問とか、あるいはちょっと私今実はお約束のちょっと11時半にですねそろそろなるところであるので、私まだもうしばらくここおりますので、もし個別のご質問などありましたらまだちょっと伺うことできると思いますので、ということで今日本当お忙しい中お時間の方割いてくださいました。ありがとうございました。どうもありがとうございました。藤田さんもスピーチありがとうございました。すみません、ちょっと堀野さんからですね、ちょっと簡単に今日の出席校でですね、本当お名前書くぐらいの簡単なものなんですけれども、お願いいたします。あと、そうか、あれですもんね、堀野さんとしても本当に大阪 NPO センターさんとして、先ほど冒頭のご挨拶にもありましたけども、そういったいろいろ世界とつながる支援をされたいということでしたもんね。田辺さんだけど壁打ちの心もともそうですね。大阪で壁打ちも作りましたので。今藤田さんがすぐ手を挙げてました。こっちで壁打ちしていただけると、さらにバージョンアップできる。素晴らしい。いつでもいいかなと思います。
そうですね。